っていうことで、ちょっとね期間は空いちゃったんだけど、リクエスト企画第5弾。前回配信した B5 マーク2オーバークロス800に続いて、今回のオーバークロス合体はこれだ。 B5 はやぶさマーク2オーバークロス N700A のぞみで遊んでいくよ。はい、じゃあまずは E5 はやぶさマーク2をオーバークロス合体の状態に変形。続いて N700A のぞみをオーバークロス合体の状態に変形。いくよ、ドラゴンナックル。ドラゴンナックル。よし、じゃあね、準備の方も完了したことだし、 E5 マーク2、そして N700A のぞみのオーバークロス合体の方を進めていきたいと思います。ちなみにね、オーバークロス合体の動画は今回で5回目なんだけど、まあ、その中でもね、一番詳しくオーバークロス合体の方法、変形方法をね、解説しているのが E5 マーク2、オーバークロス E6 の動画なので、変形方法もね、詳しく知りたいよっていうお友達は、下の概要欄に貼ってある E6 コマチとのオーバークロス合体の動画も合わせてみていただけると嬉しいです。よし、じゃあ始めますか。オーバークロスシンカリオン今回はリクエスト企画第5弾、 E5 マーク2オーバークロス N700A のぞみでした。いやー、今回はね、テレビのオーバークロス合体を参考にしたので、前回の800つわめの時みたいにね、悩むことなく撮影できたのかなと思います。でね、今回はこのパーツ、ブレードケースにハヤブサボディ、そして N700A の中間車のシャーシ部分だね。このね、3つのパーツはテレビのオーバークロス合体で使用していない感じだったんだけど、ご覧の通り改札ブレードは装備しているし、ブレードケースは取り付けてもいい気がするんだよね。こんな感じかな。うん、違和感はないよね。そしてね、はやぶさボディ、これね結構悩むんだよね。で、取り付けるとしたら、あ、ここならいいのかな。違和感なさそうだな。あれ、あ、ここつかないのか。ってなると悩むな。あ、ここ取り付けられそう。おー、ついた。ほら、いい感じじゃない ?800 の時もそうだったけど、困ったらブレードケースだね。さあ、このシャーシ部分はどうしよっかな。通常通りね、N700A に取り付けるように後ろに付けられればいいんだけど、付けられないし、バランスを考えれば、ここに付けるのは変かな。お、いい感じじゃない？あー、でもちょっとなんかくどい感じもするかな。どうだろう。まあでもね、これで全てのパーツを取り付けられた感じです。
あ、そうそう、このね、車止めシールドなんだけど、ちょっとね、撮影の都合上ただ載せただけになっていたんだけど、実際はね、この部分に取り付ける感じでいいと思うんだよね。ちょっとね、若干きついんだけど、こんな感じでいいと思います。まあね、合体の方法、パーツのね、取り付け位置はみんなね、それぞれ楽しむものだと思うので、正解はね、ないと思うんだけど、いつものようにコメント欄でかっこいい変形方法、かっこいいパーツの取り付け位置、ぜひぜひ上に教えてください。ほんとね、いつもコメント欄を参考に撮影が終わった後ね、よく遊んでるんだけど、おお、すげえな、この発想はなかったなっていうね、変形方法たくさん教えていただいているので、今回もね、ほんと上楽しみにしてるので教えてやってください。ということで、次回はリクエスト企画第6弾、そして最終回。これまでね、オーバークロス合体のリクエスト企画を見てくれていたお友達はもうね、次何が登場するのか気づいちゃったと思うけど、今回もね、このエンディング後に次回予告が入るので、最後までね、見ていただけると嬉しいです。今回登場したシンカリオンの他にも、バイキンのジョーのチャンネルではね、男の子向けにリュウソージャーやアニア、トミカの動画、女の子向けにリカちゃんやプリキュア、そしてね、ファントミラージュも予定しています。あとは小さなお友達向けにアンパンマンやパウパトロールの動画など、家族で楽しめる動画をたくさん配信しているので、よかったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。最後まで見てくれてありがとう。次回の動画もお楽しみに。バイバイキーン。リクエスト企画最終回、 E5 マーク2オーバークロスブラックシンカリオン紅。最後まで見てくれてありがとう。よかったらチャンネル登録お願いします。 Twitter、Instagram もやっているので、概要欄からフォローお願いします。せーの、バイバイキー。